すぎて、二人は双子みたいにこうやって育ったんですよ。1981年6月11日、午後3時。あんまり厳密にはわからないです。ただ、妄想の中で。梅を食っちまおうとなったのである。気が触れてると思います。見てみて。衝動、欲動、欲望、欲望と、カニバリズムというフェティッシュな願望に動いたと思う。自分の気持ちを収めたい、柔らかい中に閉じ込めておきたい。兄弟で僕じゃ、僕を食べることは全然できないのかな。